はい、どうもこんにちは、たかしです。今日はね、実際にカメラを使って露出、明るさをこう合わせるっていうことをやっていきたいと思います。はい、でね、皆様にまずご準備をいただきたいのがカメラ、マニュアルモードを使えるこのカメラっていうのをもう一つ、あとは被写体になるこういったもの、撮りたいなっていうふうに思うものを YouTube のパソコンが載っている机の前にご準備ください。今日はね、コキンちゃんとデッドプール、これね、デッドプール2を見に行った時についてきたんですけど、なかなか面白かったですね。で、コキンちゃんとこの3人をご用意させていただきました。皆様何でもいいんで、何か撮れるもの、お花とか置物とかね、ワックスの入れ物とか何でもいいです。で、あとはカメラ撮れるようにね、メモリーカードを入れて、で、レンズをつけて、レンズキャップを外して、もう撮れるような状態にしてください。はい、ご用意いただければですね、この露出の合わせ方を皆さんと一緒にマニュアルを使ってちょっと体験をしていきたいと思います。はい、でね、まずここなんかいろいろダイヤルがあると思うんですけれども、基本的には皆さん使うのはオートだったりプログラムモードだったりすると思うんですけれども、露出っていうのを覚えると A モードや AV モード、この絞り優先モードっていうものや S モード、シャッタースピード優先モードなどを使って撮れたりするようになります。あとはマニュアルモードですね。で、今回の目標はこれを全部使えるようになるっていうんじゃなくて、この明るさを決めるものっていうのが一体まず何なのか、そう、何なのかっていうのと、あとはそれをどうすると何が起こるのかというところをね、一緒に体験していければなと思っています。はい、じゃあね、早速なんですけれども、皆さんこうカメラを取り出して、マニュアルモード、M モード、ソニーさんだと M っていうふうにダイヤルが書いてあるんですけれども、マニュアルモードっていうのに設定をしてみてください。で、ちょっと分かんない人はね、説明書を取り出していただいて、マニュアルモードっていうのも選択していただければと思います。で、分かんない方はね、ググっていただくと、カメラ名、マニュアルモードの仕方とかでググっていただくと、絶対に出てきますので、そこら辺ご安心をいただきながら勉強進んでいければと思います。ちょっとご用意をよろしくお願いします。さあ、どうでしょう、ご用意いただけましたかね。はい、で、まだちょっとご用意ができてないよってことで、一回ちょっと動画を止めておきます。はい、で、じゃあ実際にどうやって進めていくんだよということで、まずカメラをマニュアルモードにします。はい、で、カメラには F なんとかっていう表記があると思うんですけれども、これがマニュアルモードの、失礼、これが絞り値と言われるもので、このレンズで、変わってくるものになります。レンズで、値が変わってくるものになりまして、だいたいこのレンズに F なんちゃらとか 2.8 とか 5.6 とか4とかっていう数字がついてるんですけれども、それが、絞りの最小値になります。で、そこから増やすということがカメラの機能でできるものになります。で、この絞りっていうのをね、増やしていくと暗くなっていったりとかいろいろあるんですけれども、まずその F なんちゃらっていうのと、シャッタースピード何分の1っていうのがどっかに出てるんじゃないかなと思います。で、これミラーレスなんで、このモニターに表示されてますけど、多分ね、ここのダイヤルの横にモニターがついてるカメラはそこに表示されてたりとかすると思いますので、ちょっと確認をしてみてください。で、あともう一個、ISO なんちゃらっていうのが、画面か肩のダイヤルがどっかに表示されると思いますので、それがあります。
でそれを見れることを確認してください。で基本的にはその3つを動かしながら写真の明るさっていうのを決めて写真を撮っていきます。じゃあね、まずそれを変えて一回写真を撮ってみましょうか。はい、じゃあまずね、絞りを5、6にしようか。絞りを6にしてみてください。皆さんだいたい絞りを変えるにはここら辺にダイヤルクルクルするやつがついてるんですね。マニュアルモードにしてクルクルするやつを回すとシャッタースピードか絞りっていうののどちらかが変わるようになります。なのでちょっとクルクルしてだいたい6近辺の数字に合わせてください。 6.3、 ごめんなさい、このソニーさんの α7R2 だと 6.3 っていうのが、1つの値になっているので F 値を、6.3 に設定しました。6近辺の数字であれば大丈夫です。で、シャッタースピードをどうしようかな。160分の1、この多分2つついているダイヤルどちらかを回すとシャッタースピードが移動すると思うんで、これを160分の1にしましょうか。はい、160分の1ね、にしました。あとはこの ISO っていうのも変えたいんですね。ちょっと一回皆さん仮で800っていうのに設定してみましょうか。いや、1000だな、1250にしましょう。仮で1250っていう風に設定しましょう。で、ちょっと ISO の変え方ってカメラの機種とかでだいぶ変わってくるので、ちょっと説明書を読んでいただいて ISO の変え方っていうのを見てみてください。で、ごめんなさい、キャノンさん忘れちゃったんですけど、ニコンさんだとここら辺に ISO っていうボタンがあって、ボタンを押しながらこっちの親指側のダイヤルをくるくるくるってすると ISO っていうのが減らしたり増やしたりすることができるようになります。で、これを1250ぐらいにちょっと設定をしてみてください。もう一回言いますね、絞り F なんちゃらっていう表記のところを 6.3、6近辺、何分の何、160分の1、200分の1みたいな形で書いてあるシャッタースピードを160分の1に設定をしてください。で、ISO っていうものを1250分の1に設定をしてください。で、これでどうなるかっていうのをやってみたいので、ちょっとこれ設定をできない方は、一回動画を止めて、落ち着いてマニュアルを読みいただいて、もしくは検索エンジンに機種名と絞りの変え方、シャッタースピードの変え方っていうのを検索していただくと間違いなく記事が出てきますので、それで、読んでいただいて設定をこの3つをね、絞り 6.36 近辺、シャッタースピード160分の1、 ISO 感度1250で設定をしてみてください。はい、じゃあちょっとここで皆さんが、その設定ができたという設定で前提でお話をします。はい、でちょっとこれで一回よいしょ、ここにある被写体さんを撮ってみます。どうかな、どうかな、皆さん撮れましたでしょうかね。ちゃんと、オートフォーカスで、ピントが合ってるのを確認してください。はい、で、これでもしすごい暗いっていう方は ISO 感度をどんどん上げていっていただいて、例えば3200とか4000とかいう形で設定をしていただいて、でもう一回その被写体さんを撮ってみてください。明るいかな、大丈夫かな、ちょうどいい明るさになるまでこの ISO 感度の数字っていうのを減らしたり増やしたりしながら調整をしてみてください。 ISO 感度ね、増やすと明るくなります、減らすと暗くなります。で、この ISO 感度増やしたり減らしたりしてみて、一番適切になりそうな値っていうのを探しましょう。でね、ミラーレスだとこう映る画面で、実際に撮れる写真っていうのが見れるので、例えばこう見ながら ISO 感度を選ぶと
1250がちょうどいいかなってことで、さっき1250を指定したんですけれども、1250でやらせていただきました。で、皆さんね、暗いと思ったら明るくする、なので暗いと思ったら ISO を高くする、明るいと思ったら ISO を減らしていくということを覚えておいてください。で、ISO ちょうどいいものになりましたかね。もうどんどんこうとで、あー暗いなと思ったら ISO 感度を上げる。でもう一回とって、あー今度明るすぎだよってなったら、今度は ISO 感度をちょっとだけ落とす、下げるですね。で、よいしょ、お明るさ的にちょうどよくなったなっていう風になりましたら、まず第一の難関 ISO っていうのはなんとなくご理解をいただけたかなと思います。はい、次に、次いっちゃいますよ、大丈夫ですか。はい、じゃあ次、絞りっていうのを動かしてみましょう。絞りもね、少なければ明るい、増やすと暗くなる、さっきの ISO と反対ですね。 ISO は増やすと明るくなるけど、絞りは増やすと暗くなります。で、絞りって何かって言いますと、こうよいしょ、数字が大きければ大きいほど、このレンズの中でこうなんていうの、羽みたいなポキューンって出てきて、こんだけ空いていたものが絞りを増やすとピューってちっちゃくなると。なので絞りって言うんだと思うんですけど、基本的に、まあ、これも明るさを調節してくれます。その他いろいろな効果があるんですけれど、これはちょっと後ほど解説をいたします。で、まず絞りを、そしてさっき 6.3 と言ったんですけれども、一回じゃあこれを10まで上げてみましょうか。するとどうなるか、というわけで、絞りどうでしょう。10まで上げた時と1個前の写真を比べると暗くなってますよね。そう、絞りを6から10に増やすと暗くなるということが分かってきます。今度は逆に絞りを下げれるだけ皆さん下げてみてください。で、ちょっとこの絞りの一番下の値っていうのはレンズによって左右されるんですけれども、僕のはこのレンズは F の 2.8 というレンズなので、この絞りっていうのをくるくるくるっと回して 2.8 まで下げることができます。皆さん一番少ない数字に変更することができますかね。おそらくこのダイヤルくるくるって回すとシャッタースピードか絞りが変わると思います。くるくるっと回して絞り一番数字を少ないものにして、こうやってまず引っ込んで、それをはいチーズってやっていただくと、ほらちょっと見えるか分かんないですけど、明るい写真、ほんと白飛びしちゃうような写真も撮れてるかもしれないです。明るい写真になってしまう。これが絞り、減らすほど明るくなる、増やすほど暗くなる。これは2つ目の絞りというものです。ではもう一回絞りを 6.3 まで戻しましょうか。まあ6近辺ですね。はい、でこれでもう一回撮ってもらうと、一番初めの、まあ、ISO を使って合わせた明るさと一緒になれるかなと思います。で、まあ、これさっきの一番初めの状態に戻ったということなんですけれども、ここからじゃあさらにシャッタースピード何分の1って書いてあるところを、今度はそうですね、今160分の1設定をしたので1000分の1にしてみましょうか。くるくるっと、どうかな、皆さんできそうですかね。はい、1000分の1に設定してみました。
で1000分の1でこう被写体さんをパシャッと撮ってみると何が起きるかっていうと、さっきより暗いんですね。で今度はシャッタースピードを50分の1にしてみましょうか。あるかな、まあ、50近辺の数字で大丈夫です。にして今度撮っていきましょう。ってすると、まあ、こんな白い写真になっちゃうんですね。はい、うわーこれ白いわということで、まあ、今絞りをやってたんですけれども、絞りは、何分の1っていう表記なんですけれども、この分母の部分、何分のの部分が変わってくるもので、基本的にはこの何分のっていう数字が少なくなっていけばなっていくほど、このシャッターのスピードが遅くなります。遅くなるっていうことはちょっと分かると思うんですけど、いっぱい光を取り込む時間ができるので明るくなるですね。で、このシャッタースピードを速くする、パシャッっていうのを速くすればするほど光の量っていうのは減っていくんですね。なので暗くなる、シャッタースピードを上げると暗くなる、下げると明るくなると覚えておいてください。ではね、今明るすぎる状態、まあ、50分の1近辺で絞り今 6.3 で、ISO が、まあ、さっき適切な状態のままの状態にあるんですね。このまずじゃあ ISO 今の状態を覚えておいて、ちょっと ISO を下げてみましょうか。今明るいので ISO を下げて暗くします。じゃあどうしようかな、よいしょ、 ISO 640にしましょう。 ISO 640で一回撮ってみましょう。あ、明るさ的にはちょうど良くなりました。そうでね、この ISO、さっき言った通り上げると明るくなる、下げると暗くなるということで、今、ちょっと下げました。シャッタースピードを遅くした、50分の1、160分の1から50分の1にしたことによって、さっきシャッタースピードを上げた分写真が明るくなっちゃった。でそれを今ISO 感度を下げたことによって写真を暗くしました。なのでシャッタースピードで上がった光を ISO 感度で落とすというプラスとマイナスが作用して、今ちょうどいい写真になりました。そう、分かっていただけると思うんですけれども、シャッタースピードの、取り込んだ光っていうののコントロールを ISO ですることもできるということなんですね。で今シャッタースピード遅いのにちょうどいい明るさの写真が撮れてると思います。で、ISO 感度下げたけどちょうどいい写真が撮れないよって人は、ちょっと下げたり上げたりして調節をして、ちょうどいい写真、ちょうどいい明るさの写真が撮れるまでちょっと続けてみてください。今640にしましたけど、640でちょっと明るすぎるなっていう人はもうちょっと下げて320とか400とか250とかね、200とか、ちょっといろいろ試してみてください。でこれで合うものっていうのを設定していただいて、また次に行きたいと思います。はい、じゃあ次、今ちょうどいい写真っていうのが撮れてると思います。50分の1、シャッタースピード50分の1、絞り 6.3 マロン近辺で、ISO感度は今設定していただいた値と。で、写真が撮れる、まあ、撮れた写真を見ていただくと、まあ、ちょうどいいなっていうふうに思える写真っていうのが出来上がってるかなと思います。じゃあ次ね、よいしょ、絞りの値を思いっきり絞ってみましょうか。絞りをじゃあ11にしましょう。 F11 F って書いてある絞りの値を11になるまでこの辺のダイヤルをクリックします。で
これで写真を撮るとどうなってるかって言いますと、写真がね、暗くなっちゃってるんですね。そう、絞りを増やした、上げたということは暗くなります。で、この暗くなった写真を、じゃあさっきの ISO を使って調整をしてみましょうか。今の値で暗いので、今度は ISO カウントをちょっとずつ上げていくことになります。で、まあ、上げて撮って上げて撮ってを繰り返していただいて、でその写真っていうのを、確認してちょうどいい明るさを作っていくということで、ISO 感度を調整してみてください。これだとどのぐらいかな。なんかちょっとね、絞りが高いともうオートフォーカスがね、うまく合わなかったりするんですね。ちょっとマニュアルで調整して、はい、皆さんどうでしょうか。適切な明るさまで ISO 感度を増やすことができましたでしょうか。はい、じゃあね、今度はその ISO っていうのをどうしようかな。皆さんどこまであるか分かんないけど、400にしましょうか。400に合わせてみてください。いや、やめよう、100にしましょう。100で、100がない人は200でも320でも一番低い値のものを選んでみてください。そうすると今結構真っ暗になっちゃってると思うんですね。写真撮ってみましょう。はい、真っ暗ですね。もう暗い写真になります。で、今度じゃあその絞りっていうのを少なくしてみましょう。で、皆さんこれレンズによって変わってくるんで、限界のところまで、一番少ないところまでこうくるくるくるっと持ってってみてください。そうすると写真が明るくなるはずです。どうかな。あ、ちょうどいい。そう、ISO を一番低くして、で、今度絞りも一番低くします。で、これで皆さんどうでしょう。明るすぎたり暗すぎたりっていうのありますかね。で、これで明るすぎる方に関しては、ISO 感度、絞りをくるくるっと動かしてちょっと増やしてあげてください。で、絞りが増えるとちょっと暗くなるので、増やして一番適切な明るさ、自分が明るさちょうどいいなって思うところまで上げながら、よいしょ、取って確認をして、暗いなと思ったらもうちょっと、明るいなと思ったらもうちょっと上げるみたいな形で絞り値を調整して一番の明るさを作ってください。で、絞りを一番少なくしたけどそれでも暗い人は ISO 感度をちょっと2つぐらい上げてみてください。どうかな。それでダメだったらちょっと順次 ISO 感度を上げながらちょうどいい写真が撮れるまで上げてみてください。今やってるのは絞りと ISO 感度で明るさを作ると。このシャッタースピードは変わらず、絞りと ISO 感度で明るさを調節します。基本的にはね、明るさっていうのはシャッタースピード、絞り、ISO 感度、この3つでできてるんですね。よし、使おうか。シャッタースピード、シャッタースピード、絞り、ISO 感度というものでできています。で、基本的にはこの3つのバランスで明るい写真が撮れてるんですけど、例えば、ISO 感度については上げると明るくなる、シャッタースピードと絞りについては数字を少なくすると明るくなるという感じなので、ちょっとそこだけズレがあるんですけれども、基本的には、こっちとこっちで決めた明るさをここで調整するっていうこともできますし、
これを決めたものをこいつとこいつでこううまく調整することっていうのもできるんですね。わかりづらいですね。はい。でね、今日今やったのっていうのは基本的にこの3つを調整して適切な明るさを探していくっていう作業なんですね。で、実際にシャッタースピードを変えてみる。お、暗くなった、明るくなった。じゃあこれを絞りでこう変えていくと、あ、暗くなった、明るくなった。じゃあ ISO感で明るくなった、暗くなった。というのがあると思うんですけれども、まあ、この3つの組み合わせでうまく写真を撮っていくっていうのが露出ということになります。でね、ちょっと長くなっちゃうんだけど、この3つの上げたり下げたりっていうのを、まあ、どうして3つで決めていくかって言われると、基本的に絵の作り方、写真の決まり方として、この3つにはそれぞれ特性があるんですね。そう。じゃあまずね、ISO感度。この ISO 感度っていうやつがね、結構独特、まあ一番なんていうのかな、写真に害を及ぼしやすいけど、まあ一発逆転も起こしてくれるというもので、夜なんかで写真も撮れちゃうのは実はこいつのおかげなんですね。で、ISO 感度っていうのは上げると写真が明るくなる。その代わりに上げれば上げるほどノイズが増えていく。ザラザラの写真になっていくんですね。で、まあ大体常用できるのは僕だと800ぐらいがギリギリかなと思っていて、まあ3200とか6400っていうのは、まあ、本当に、なんだろうな、家族旅行とか、そういう写真だと全然ありかなと思うんですけれども、ポートレートだとちょっと厳しいかなと思います。あと仕事とかね。なんで、この ISO 感度っていうのを、まずできるだけ下げるっていうのが、まず最低ラインの目標値、まあ、できれば800以下にしたい。一番いいと100とか64とかっていう数字があるので、そこに合わせられると一番ベスト。はい。で、この ISO 感度をできるだけ低く設定したいという中で、このシャッタースピードと絞りをこういろいろ設定していくっていうふうになるんですけど、まあ、さらにこいつらに特色があります。まず絞り、そう、ドキンちゃんは絞りですね。はい、この絞りにはね、特徴がありまして、絞り F 値を少なくすると明るくなる、多くすると暗くなるというのの他に、絞り値を大きくするとこのピントの合う幅っていうのが広がるんですね。なので、例えば F1.4 で撮るとモノとドキンちゃんの目だけにしかピントが合わない。でも F4 とかにするとドキンちゃんの半分、このこっからここまでピントが合うようになります。とか、こうその絞り値を上げることによってピントの奥行き、ピントの合ってる幅を設定することができるというものになるので、例えば2人で撮ったり3人で撮ったり4人で撮ったりの写真ってどうしても横並び一直線じゃないですよね。なのでピントがですね、非常に合いづらいものになるので、こういう時は少し絞り値を上げて撮る、まあ、4とか5とかにして、まあ、最低でも撮ると。集合写真とかね、結構あると思うんですけど、もうこういうのは絞り10とかにして基礎感度フラッシュ任せで撮っていくのが一番いいのかなと思います。